山東省の泰安では21日、飲食店でガス爆発が発生しました。爆発の起きた直後に撮影された映像では、現場に座り込んで手当てを受ける人々の姿も確認できます。このガス爆発で3人の死亡が確認され、10人が怪我をしました。また、天津の住宅地でも21日、23人が重軽傷を負うガス爆発が起きています。地元当局は違法工事が原因でガス漏れが発生した可能性があると報じています。